若手版第1回無事終了いたしました。出演者をご紹介いたします。どうぞ。一人即興芝居ということで、ロンペの劇的世界で今回12回目のライブをここで開きますので、はい、パントマイムの作品もあるかもでございます。はい、まあ、よろしくお願いいたします。私はですね、このこちらに皆さんのお手元に入っております。ハイローというやつ、あのインプロ、即興芝居をやりますので、よかったらぜひ来てください。8月の9日、10日の、東松原の、ブロードハウスというところでやりますので、地図も裏に載ってますので、よろしかったらぜひお越しください。ありがとうございます。まずオリコンである、まあ、時代さんのあれなんですけど、僕時代クラスの生徒なんですけど、案内をするようにとのことでしたので時代クラスの案内が入って、まず自分が来なくても親や友人に渡してくださいとあと、まずはマイム島というサークルにいます。新人募集中ですので、よろしければ来てください。白い脳臭と書いてあるはい、10月に、四谷で、ホール主催でやらせていただきます。師匠の、はい、今日私の主催ですか。はい、はい、あの師匠と、すみません、これがこう師匠あのやらせていただきます。あの全然違う感じの作品で、ホームページ nosshoes.jp でしていただけると全然違う私が出てきます。ぜひご覧ください。であと、私師匠も水曜日にクラスを持っておりますので、そちらにはい、よろしくお願いします。涼しげなチラシのアイテム載ってますので、ぜひ見てください。あと、お手元にある
これからねお育ちになる若手の皆さんですのでぜひぜひあのお言葉を一言添えていただけるとありがたいです。あの筆記用具のない方は今若なんかね筆記用具をお配りしますのでぜひ使ってください。この後あのドリンク販売がございましてここであの皆さんにのご意見をぜひ若手にもおっしゃっていただけるとありがたいと思いますのでビールとか300円でまた販売いたします。ソフトドリンクもございますのでぜひゆっくりしていてください。あとですね今日の感動をブログやミクシーに書きましょう。書きましょう。お書きいただけるとありがたいです。以上ですかね。はい、では無事に皆様本当にありがとうございました。